撮れてますか？今撮ってるの？そうです。今日はガラクタさんですね。そうです。シートシートの打ち合わせで。打ち合わせで。そうです。はい。このシートをね、この辺とかね隠れるといいですね。そうですね。そんな感じでまた何かと一緒に行きましょう。いつものファミマですか？いつものファミマです。僕らの聖地ファミマです。めっちゃ寒いけど今日最高気温6度。マジで寒っ。ワークワンプラスでみんなワークマンプラス欲しいな。いいでしょ、成さん。でかいっすね。マジっすか？うるさいな。ダンプがはい。そんな感じなんですね。
な音してるんですか？この前もなんか言ってましたよね。カタカタなっちゃってんすか？いや、そんなにはいっぱい持ってないですよ。何番？全然使ってください。あ、ごめんなさい、ありがとうございます。これぐらいしかないですね。さあ左が緩める。この音？この辺で聞こえんだよ。中だ。それかベルトが緩んでてね、俺もハタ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 なってんのか。今何ですかね。だからベルトが緩んでハタハタなってるような音ですよ。何なんでしょうかね。もうあんま難しいことしたくないから。確かに。マリさん、記録に残そう。せめて。あれも一応なんか。あナリさん残念ですけど、ナリさん乗せらんねえし、このレッカーじゃ。うん。で、ほら無理やいやちょっとね行こうと思ったんですけどね、ナリさん
残念でした何が起きたんですか？なんだろうなんだろう、何が起きたんですかこの子に。とりあえずダダをこねてるので今回はね今回は走りたくないって言ってるんで、そう多分なりしょべがね今嫌がってるんでやめときましょう今日はまたネクスト行きましょうよ。なんていうわがままなしょうがない、そんな時もありますから今日はこれで断念しておきましょうまた元気になってそうですね、すぐ行きましょう。すいません、時間作ってもらって。全然ですよ何言ってますか。なんだろうね、またね、なりさんね、ネクスト、はいネクスト行きましょう。行きましょう。はい。ボサボサですけど。いやじゃあ皆さんまたどうもー。それと一緒にそうですね。確かにさっき言ったピザさ、おいしいさ、バカさんみたいにね、前と後ろで。どっちか変えていけばね、また変えるのはどっちかだけど、あとはハンドルもちょっといじっても面白いかどうな。スポーツスターについたやつ。なあ、多分こんな感じになる。まあ合わせてみてですね。ひらがなの木の字もああ、わかりますよ。あれもかっこいいですよね。いや、それにしても寒い。ゲロ寒ですよ今日は。